今回の動画では平置き石こう酢と餌場についてその作り方などを説明していきたいと思っています。平置き石こう酢は透明なポリカーボネートケースなどに石こうを敷いただけというシンプルな飼育酢です。もちろんより高機能でデザイン性の高い飼育酢はたくさんありますが、この平置き石こう酢でも多くのアリたちを飼育することが可能です。作り方は簡単ですので、自作した飼育酢でアリを飼育してみたい方やシンプルな飼育酢でアリを飼育してみたい方などの参考になりましたら幸いです。それでは早速材料を紹介していきます。まず土台となるのが透明なポリカーボネートケース。おおよそのサイズは 9cm×6cm×2cm。 我が家では秋月電子さんのポリカーボネートケースを使用しています。このようなポリカーボネートケースやアクリルケースは様々な商品があるのですが、我が家では昔からこの秋月電子さんのケースを利用しています。そしてビニールチューブ、こちらは飼育酢同士の接続や飼育酢と餌場の接続などに欠かせない部品です。今回は外径 8mm 内径 6mm のビニールチューブを使用していきます。材料はたったのこれだけ、非常にシンプルです。それでは早速加工に入っていきましょう。まず最初はチューブを通すための穴を開けていくのですが、このようなドリルを使用していきます。ドリルの刃は直径 8mm、 外径 8mm のチューブと同じサイズになっています。ドリルは扱いが少々危険ですので、使用の際はぜひ注意して行ってください。ではこれから穴開け作業を行っていくのですが、まずは餌場から。餌場には1箇所のみチューブを接続できるようにする予定です。ですので、この部分にドリルで穴を開けていきます。この穴を通して飼育酢と接続できるという仕組みですね。さあできました。綺麗に穴が開いてますね。この穴にチューブを通して、なんとこれで餌場が完成です。餌場に関しては穴を一つ開けるだけで簡易的な餌場が完成します。とても簡単ですね。次は平置き石こう酢の穴開け作業です。今回平置き石こう酢にはチューブを接続するための穴を2箇所開けていきます。餌場と接続するという意味においてはチューブは1箇所で十分なのですが、将来的に新しい飼育酢を増設することなども考えられるので、飼育酢には複数のチューブ穴があった方が便利です。ということで、こちらと、この部分に穴を開けていきますね。はい、それでは穴が開きました。2箇所にきれいに穴が開いていますね。これでこの部分に2箇所チューブを通すことができます。平置き石こう酢のチューブの穴開けに関しては基本的にはこの2箇所で終了です。ですが今回はここで一つ工夫を入れておきましょう。この部分、ここにですね、この細いドリルを使って、小さな穴を一つ開けておきたいと思います。この穴は給水用に使う穴なのですが、この穴はなくても給水など可能です。ですが、一つ開けておくと後々便利です。でこのような感じで穴が開きました。でこの穴ですね、直径 2mm ぐらいの穴になるんですけれども、ちょうどいいのが用地でこのように栓をすることができます。小型種なんかですとこういった穴を開けた場合には脱走の可能性があるので栓をしてあげる必要があります。次はいよいよ石こう敷く工程です。我が家では硬質石こうハイストーンという商品を使っています。硬質石こうの場合アリにかじられにくいという特徴があります。石こうのパッケージにはこのように混水量、石こう 1kg に対して 420ml という記載があります。今回はこの比率に従っていきましょう。まずは石こうを測っていきましょう。
石膏を入れる容器を乗せた状態でメモリをゼロにリセットします。そして石膏を入れていきます。だいたいこんなもんでしょうか。今回は 24g となりました。同様に水を測っていきます。先ほどの比率に従うと今回必要な水の量は約 10.08ml、11ml、だいたいこんなもんでしょうか。適量の水と石膏が用意できたら、こちらのアクリル絵の具で少し色をつけておきたいと思います。色をつけなかった場合、石膏は真っ白に仕上がります。色をつけるかどうかは完全に好みですね。特に色をつけた場合もつけなかった場合も、シークスとしての性能に、全く違いはありません。今回はこのようにアクリル絵の具を水で溶いて、先に水の方に色をつけておきたいと思います。水に色がつきました。この水と石膏を混ぜ合わせていきます。石膏のパッケージには約3分間攪拌することが推奨されているので、じっくりと時間をかけてかき混ぜていきます。はい、では約3分間の攪拌が終わりました。だいたいよく混ざっているでしょうか。結構水には濃い色がついていたんですけれども、真っ白な石膏と混ざるとこれぐらいの色合いになりますね。少しとろみも出ているようです。では出来上がった石膏をいよいよシークスのケースの中に流し込んでいきます。まずは事前にチューブを差し込んでおきます。このあたりも好みなのですが、チューブが半分埋まるぐらい石膏を流し込む場合もありますし、チューブが接しないぐらいの高さに石膏を流し込む場合もあります。今回は事前に差し込んでおいて、チューブに接しないぐらいの高さに石膏を敷きたいと考えています。準備ができたので、いよいよ石膏を流し込んでいきます。こぼれないように、丁寧にかつ迅速に石膏を流し込んでいきます。分量は足りるでしょうか。さあ、流し込みが終わりました。流し込んだ石膏をこのようにゆすって石膏面を平らにしていきます。どうでしょうか。だいたい思った通りの厚さになりましたね。あとはこのまま放置して数十分ほどで石膏は固まります。約1時間後、石膏は完全に固まりました。綺麗な平面が出来上がってますね。逆さにしても落ちません。あとは壁面にできた、このような、薄く石膏がついた部分は、綿棒などで後で落としていきます。このように簡単に取れますので、これはちょっと後でやりましょう。ここに蓋を乗せれば、平置き型石膏巣が完成です。綺麗にできましたね。出来上がった平置き石膏巣と先ほど作っておいたこちらの簡易型餌場を組み合わせてみましょう。このチューブ穴を通して接続が可能でしたね。このように組み合わせればアリを飼育するための、最も簡単なセットアップが完成します。結構小綺麗にできましたね。そして作るのはとても簡単でした。セットアップの使い方としては、まず餌場に関してはこのように蓋を開けて中に餌を入れるという仕組みですね。平置き石膏巣に関しては給水について、飼育室内の石膏面に給水を行いたいとき、このように余った方のチューブから給水をすることも可能ですが、先ほど開けておいたこの小さな給水穴から給水を行えばアリたちの脱走を防ぎながら給水が可能ですね。
実際に使用する際には余ったチューブや給水穴を木だぼや用紙などで塞げばアリたちの脱走を完全に防ぐことはできます。こちらは実際に平置き石膏巣と餌場を接続したセットアップで飼育をしているアメイロケアリのコロニーです。アリは種類により飼育環境の好みが様々異なりますが、初期的な飼育巣としてこの平置き石膏巣はいろいろなアリに使用することが可能です。コロニーが大きくなってきたら巣を増設したり、アリの種類によって給水量を調整したりすれば長く使い続けることも可能です。ぜひいろいろ工夫しながら使ってみてください。いかがだったでしょうか。今回は最もシンプルな飼育巣、平置き石膏巣と簡易型餌場について、その作り方などを紹介していきました。使い方次第で様々なアリたちの飼育に使え、作り方はとても簡単。自作した飼育巣でアリを飼育してみたいという方は、ぜひこの平置き石膏巣から始めてみてはいかがでしょうか。今回は以上で終わりになります。ご視聴ありがとうございました。